デンマーク初めての焚き火。風が今日めちゃくちゃ強いから、ほんと湿気ってたから出荷は大変だったけど、まあ日がやっぱいいな。これ焚き火台でやってるんですけど、なんか暖の取り具合やっぱ直火の方があったかいな。当たり前だろう。次は直火のとこ行こう。